どうもりょうです。2024年今年初のキャンプということで、佐久市にある望月のららというキャンプ場にやってきました。薪が使い放題という嬉しいキャンプ場ですね。焚き火好きにはたまらない素敵なキャンプ場ですので、今日はこちらでキャンプをしながら楽しんでいきたいと思います。それでは行ってみましょう。レッツゴー。
雪です。